怒らねえって。やめろ。何、なんで、何をする。ちょっと待って、違うんだこれは。いいから聞け。誰にも言わねえって。蜂がいたからしょうがねえだろ。わかるよな。意味わからん。なぜ金払う。意味わからん。鬼瓦リンガ。おお、けなげに決め台詞か。虚勢してやる。虚勢が虚勢になってるんですけど。私今からあなたはフリンリ君よ。諦めること、諦めるわ。なんてことしやがんだよ。まあ初めての女に嫉妬する気持ちはわかるけれど。ちょ、二人とも、こんなところでゴタゴタやってたら新幹線出ちゃう。新幹線？唇を奪えと言ったのだぞ。なら形上これでも構うまい。それとも文句でもあるのか。全くありません、ごめんなさい。部長来たー。やりましたよ。私はしっかりたっぷり味わいました。なんつーか、タバコ吸ってんの生徒会長に見られた。今回だけは多めに見よう。ふう、話がわかるじゃんか。僕にキスしてくれたらね。舐めてんの？真面目な話さ。ならいくらで体を売るんだい？ああ、10万くらいか。ちょうどよかった。なんで持ってんだよ！怖いのかい？はあ？別に怖くねえし。本当は遠行なんて経験ないんだろ。はあ、うさいよカジさん。嫌だよ、しょうがねえだろ。タバコやめた方がいいよ。うっせえな。お前彼氏かよ。それもいいね。
僕、カジさんのこと好きになれそうな気がする。タバコやめてくれたらね。死ね。受け取って。精一杯の私の勇気。先生に愛される男は大変だな。こんな甘いキスを毎日してたら糖尿病になっちまう。よしお様、ジャヌ先生。どうよ。いや、むしろどうすんだ。グリ、お前元に戻る。あなたが好きです。どうか私を好きになってください。へっ、しれっと元に戻ってんじゃないわよ。っていうか聖司君にキスしたわね。殺す。セナ、入るぞ。お前に頼みがある。何？キスさせてくれ。ヤマトと手をつないだんだが、ちょっと失敗してしまった。手をつなぐのに失敗ってどんなんだよ。細かいことはいい。キスするとき歯とかぶつかったらヤマトがかわいそうだからな。練習させてくれ。枕とかですよ。もうやった。距離感がつかめないんだ。人間でないと。他でやってくれ。他でやったらヤマトに失礼だろうが。お前なら口が固いだろう。こんなこと頼めるのはお前しかいないんだ。やめろ、気持ち悪い。大丈夫だ。大問題。俺も覚悟を決めたんだ。お前も男なら覚悟を決めろ。いや、絶対おかしいから。それごめんなさい。あなたはまた私の初めての。事故です。今のも事故です。分かっていますわ。だから謝ることはありません。ああ、会長、ハヤトになんか優しい。ハヤト、もう一回僕とチューしよ。会長になんか負けてられないよ。やめなさい、エミール・クロスフォード。キサラギ・ハヤトも。これ口つけちゃってるけど、よかったら交換する？いやいや、さすがにそれはね、ちょっとね。いただきます。それ飲みかけだよ。つまりほら、ここんにちち、ち、ち、鈍感すぎる。あれ？え？ああ、ごめんごめん、全部飲んじゃったって。あれ、うちまきくん、それ私の。これでおあいこです。あ、いや、あれ、あんまり悔しそうじゃないですね。え、そんなことないって。ショックショック。本当ですか？本当に本当だってば。ああ、もう爆発しろ。何ですかこれ。さあ。